気まぐれ空中散歩さんの動画から始まりました。俳句の滅亡信頼チャンネルです。今日も一日楽しく生きていきましょう。守りは季語の本意と他にその形状や匂いからのイメージを重なります。活動範囲の広い素材です。桃を手玉に取るつもりであれこれ考えて発想を飛ばして俳句を読んでみましょう。今回は慈愛ということで運命のブレックの式桃の花ブルックが楽曲運命を指揮し桃の花の下で行っている俳句でございます。この動画で縁があった方はコメント、高評価、チャンネル登録をいただくと励みになります。最後までのご視聴心よりありがとうございました。また俳句の滅亡信頼チャンネルでお会いしましょう。